3人目こちらです。はい。ヘックねえ、アイドルだよね。ヘッスって言った。ヘックくしゃみ下手。でもな、ヘの音はシシロなんだよ。もっと可愛かった気がするんだけどな、シシロのくしゃみ。おっさんじゃん。いや、ちょっとここは早めにケリをつけよう。これはシシロボタンです。よろしいですか？はい。正解は白ボタンさんです。しゃーい、同期の絆。ヘッ